はい、ハゼ丼です。寒くて釣りに行けないので、今回このサビッサビの包丁をですね、修理していきたいと思います。もう完全にボロッボロ、ひどいです。まずは取っ手をまず外してみます。でまずマイナスでちょっと叩いてみます。簡単に取れそう。うわ、やっぱりボロボロ。うわー、これきついな。240番。リベットがね、もう入れませんので磨いていきます。中を掃除したらなんとかなりそうな雰囲気です。クレのダストリムーバーというやつでサビを取ります。糸状のガラスの瓶をね、準備してますけどね。ブレード、刃の方はもう後からですね。まずは取っ手を直してからブレードの方はやっていきたいと思います。はい、スーパーリムーバーでね、ここだけ使ってないとこ、こっちは赤サビはもう取りましたね。一応根っことここは建材で、プラリペアというね、今新素材なんですけど、これはもう FRP よりはちょっと弱いけど、もうプラスチック並みですね。普通の、ガチガチに固めます。こんながね、流出しちゃうんですよね、パラパラっと。なのでこうやって土手を作っています。
やらないとな。240番からいくか。ちょっと早いですけど、じゃあ240、600、1000番、1500、この順番でいきます。刃を絶対こっち向けないと、こっち向けるとね、キックバック、包丁吹っ飛びます。回転方向がこう回ってますからね、手前に回ってますから、刃は絶対に下向けない。当然のことなんですが、まあ全く切れないっていうか、まあ思ったよりは切れるけど、もうガッサガサですね。今から研いでいきます。まずはシャフトンの空母からですね。ちょっと顎のところがね、欠けてますので、これを取らないかん。
クーブを使ってね、刃の形は整えました。なので次は1000番でいきますね。シャプトン刃の黒幕オレンジですね。オレンジは1000番です。必ずたまに見てね、自分がどこを研いでるのか見ながらやります。もう帰りがもうビロビロに出てます。いいですね。反対側も研ぎますね。ザザーザザー。はい、次じゃあ1000番は終わり。次3000番。ちょっと面直しして。はい、面直しが済んだので。3000番終わるとね、かなり切れますよ。いいか。中ですね。もう普通の家庭でしたらもう十分切れます。見えますか？丸川製本座の超仕上げをします。見えますかこれ。これもう刃先はもうこれでキンキンになりますよね。はい、じゃあ超仕上げ砥石というか完成品の包丁ですね。見てくれは悪いですが、切れ味はヤフオクに出品しますので、欲しい方がいらっしゃるので、ぜひ買ってください。ご視聴ありがとうございました。